発いたしました。本日も大井川鉄道井川線南アルプスアップラインをご利用いただきまして誠にありがとうございます。当列車は普通列車瀬戸京温泉行きです。列車はこの先川根両国、川間、野端、川根、小山、奥出水の順に煽りのお客様車内にお忘れ物や落とし物をなさいませるようご注意ください。川根両国到着です。温泉を目指します。また列車の進行方向右側上の方には両国の吊り橋がご覧いただけます。この吊り橋は長さが約45メートルの吊り橋で、橋や道路が整備されている昨今でもなお現役で利用されている吊り橋となっております。先頭車両から鉄橋を渡りまして、列車の進行方向右側前方からは大井川、左側前方からは上流に妻戸峡温泉のある妻田川、左側後方からは横沢が流れて合流していることから、ここは3つの川の合流地点。専用鉄道として井川ダムの建設資材を運んだりしていました。昭和32年に井川ダムが完成した後、大井川鉄道が中部電力から全線を借り受け、昭和34年から現在の大井川鉄道井川線として営業運転を開始いたしました。貨物列車が通っていたトンネルをそのまま利用しているため車体は小さいですが、線路の幅は他の在来線鉄道と同じ 1067 ミリです。トンネルの数が61箇所、鉄橋が55箇所、全長 25.5 キロのうちのおよそ3分の1以上がトンネルと鉄橋に占められております。また、千津井川の標高差は400メートル、山を登り降りしております。川線と同じく長島ダムや瀬戸峡温泉、関東方面へと道が伸びております。お帰りの車やバスなどでこの橋を通られますと、林の中を走る列車や線路をご覧いただくことができます。列車はアムと一白駅に到着となります。この駅ではお手洗いや飲み物の自動販売機もご利用いただけます。アムと一白に到着です。お出口は進行方向。
ーゼル機関車、アプトスキー専用電気機関車ともに運転できるようになっております。登ってまいります。トンネルを一つ抜けただけでこれほどまでの坂道は登ってまいりました。まもなくトンネルを抜きまして列車の進行方向は右側前方の赤い橋奥大井レインボーブリッジを渡ってまいります。この橋は奥大井五条駅を挟んで2つ抜けられ2つの降りられる際には頭の上やお足元にお気をつけください。奥大井五条に到着です。
各列車はその川に架かる鉄橋を渡っていきます。右側後方からはその川、右側前方からは横沢、左側後方から大井川が流れています。ここは3つの川の合流点、三叉橋とも言われています。